はい、天神白川です。今日はですね、また上手な子をさらにうまくするにはどうしたらいいかっていうね、またその続きなんですね。第3弾ということですよね。まあ、本当にもうすべてのショットもある程度こうできて、すごくうまいんだけど、それをまあ、じゃあどう教えていいのかというふうな部分ですよね。で、まあ、うち木曜日ですね、まあ、昼間にですね、まあ、月1回、アンツカーコートでこう練習してるんですけども、なので、うち、まあ、土日もやってるじゃない、こう、一日こう、練習するんですけど、まあ、やっぱりね、5時間ぐらいね、集中してね、なんかこう、一つの子ずっとヒッティングし続けるっていうか、レッスンじゃないんですよね。反復練習なんですよね。で、その中で、一つの、課題をこう、ずっとこう、反復し続けるっていうことが、こう、すごく必要だったんで、まあ、今までトップつくのにね。で、その時間っていうことでこう、作ってるんですけど、やっぱり、まあ、前回こう、やった、こう、上手な子の話じゃないんだけども、まあ、こう、何人かいるんだけども、まあ、基本戦術っていうのをね、ちょっとまず分かってもらって、まあ、基本戦術5つの戦術あるよと、入れること、動かすこと、で、正しいポジショニング、で、相手の弱点何、自分の武器ね。で、これ、ま、ググってもらえば、もうほとんどこれ世界の法律だから、一番最初にもう、知っときましょうということなのでね。で、それを中心に考えていって、で、まあ、特にポジショニングね、ポジショニングっていうのは、単にこう、均等に守るところに立ちましょうねって、そういうだけじゃなくて、まあ、メンタル的なね、例えば、相手をどう誘うかっていうのもあるだろうし、その思惑があれば、ちょっと立つポジションも変わるだろうし、で、またそのポジションで何が起こってるのっていうね、そこなのね。何が起こってるの？自分には何が起こ、そこのポジションでは何が起こってるの？で、だからどうポジションしなきゃいけないとかね。で、相手のポジションを見るのね。相手がポジション立った時に、どういう風になってるのっていうのね。だから、相手の弱点を見つけるにしても、基本戦術の3の、正しいポジショニング、ね、相手にとってそのポジショニングが適切なのか。まあ言ったら、位置的にね、正しくても、でもその位置って結構その子にとって弱いっていうのがあるんだよね。だから、まあ、あるジュニアだったら、まあ、上手な子なんだけども、パターン練習やってると、そのね、コーナーになるとね、こう、水を得た魚のように強いんだけど、センターだったら全然ダメとかね。普通、例えば相手真ん中立ったらセンターが正しいじゃない？もうね。相手も真ん中立ったら自分もセンターじゃない？ね、基本ね。相手真ん中立ってるのに端に立ってるってありえないでしょ？極端に言えばね。ということは、なんていうの、正しいポジショニングっていう発想からすれば、相手と、まっすぐなセンターの打ち合いだったら、不利っていうのがあるんだったら、ポジションを斜めね、クロスね、相手もコーナー、自分もコーナーっていう風にポジションすれば有利だなっていうのがこうあるわけね。で、これがクロスセオリーとセンターセオリーっていうんだけど、今回の、木曜のアンツーレンではね、あるめちゃくちゃ上手な子がね、センターセオリーがね、ちょっといまいちだったんだよね。でもクロスセオリーだったらめちゃうまいんだよね。何これみたいな。めちゃくちゃうまい。だから超上級向きテニスをするんだけど、シンプルにまとめられずとね、なんかね、自分からの攻め手がなかったとかね。よくね、上手な子多いんだよ、そういうのはね。で、前言ったら、そういうことを、まず、なんていうかね、こう、一日、いろんなポジションの中で、気がついて、で、その自分の気になるところをね、もうひたすらずーっと練習するのね、ずーっとね。なんかね、同じことをずーっとひたすらね。ね、特に今回、こう、時間を奪うっていうのをやってたから、じゃあ時間を奪う時の精度どうって、まあ、そこら辺にうまいんだよ。うまいんだけど、どこまでその精度を上げきれるかって。だってもっと上手いことそこからカウンター来るんだもん。だから、そこをまた考えなきゃいけないじゃない？これポジショニングね。相手がカウンター来たらどこにポジション取ったらいいのっていうことを想定しないと。だって、同格の試合だったらそこで途切れるけど、それで満足しちゃダメなのね。自分より強い子を倒すために練習するんだから、自分のボールは決まらないと思っとかないと。ということは、次どこ帰ってくるのっていうことを想像して、そこにポジションするっていうことは、頭にありながら練習し続けるかどうかだと思うのね。そこだと思うの。で、そういうのって、やっぱり、なんていうのかな、頭で分かってても体って動かないじゃない？だから、それを習慣化させるために、もう2時間、3時間かけて、もうずーっとこうヒッティングし続けるの。うーとか言ってね、もうみんな、とか言ってやってんだけど。ああいうね、なんていうのかな、どうしてもこう短い3時間ぐらいレッスンだと、やっぱり平日ね、
あの、コーチも大変じゃない、もう、あれも教えなきゃいけない、これも教えなきゃ、あれもやっとかなきゃ、これもやっとかなきゃ、とかで、ね、人数も6人、5人いるとか言ってね、5人、6人いるとか言ったら、あの子にはこれ、この子にはこれとか言ったら、もう本当にもう、なんていうのかな、もう、これ、これやったら、次、10分後これ、これ10分やったらこれとかで、10分刻みになったら、もう、どれもこれも、もう、しょうがないもんね、なんかね、それはもう、コーチたちも本当頑張ってると思うけど、やっぱり、そこでなんていうのかな、こう、一つ気がついた点を徹底的にやるっていうのはね、やっぱ5時間大事だと思うのね。で、まぁ、今回そのアンツーカー練習でね、こうクレーコートだから、すごいバウンドがこう、跳ねるっていうことを経験して、立体的に使えるっていうね、その中でこう練習したんだけど。で、そこでやっぱりこう人工芝じゃない世界の子供で気がついたのもね、人工芝跳ねないじゃない。でもあんたらボン、どれでも跳ねるじゃない。だから、そういう時に特にあの体の小さい子っていうのはもう相当用心して前に詰めるとかしないと。で、下がりすぎちゃうと届かないし、みたいなね。そういうのもあるから。そういうのも考えながら、どう、じゃあポジション取ればいいのとか、こう駆け引きながらね、こう反復をやるんだよね。この反復練習必要よね。反復練習ね。なので、どういうんだろう。こう、昔だったら、こう、例えば、相手がこう、バーンとこう、チャレンジね、攻めてきても、それをディフェンスせずね、こう、ラリーにリセットするとかね、ラリーにせず、頭の中で分かっても、なかなかできないじゃない。それをこう、何度も何度もこう、ラリーにリセットし直してって。だから今回も言ったのね、相手が攻めてきても、守らないで、まず、ね、しょうがないのは守るしかないんだけど、なんていうかな、ラリーにまずリセットしようよ、というでね、ラリーにリセットだとかって、みんな、ラリンリセットでうーとかでやってんのね、これなんか。で、さてやり続けるのはわかんないじゃん。で、人工芝飛んでこないからね。飛んでこないからね。で、それで、多くのところで、なんか、セントジェームスとか使ってないんだよ、ダンロップ。あれはいいんだけど、セントジェームス練習機を取れたら品質はいいんだけど、やっぱり一般の人にはいいんだけど、ジュニアには飛んでこないでしょ。で、うち何使ってる、ウィズドンチャンピオンシップ使ってんだけど、まあ、安くで結構飛んでくるからね。あれ使ってんだけど。チャンピオンシップいいですよ。結構跳ねるボールとか、ああいう風に使うんだったらね。まあ、昔うちペン使ってたんで、最近ペンのね、ちょっと赤いペンがね、あんまり良くないんだ。赤ペンって良くないですよ。半分ぐらい空気抜けてるとかね、もう、いっぱいあったから、もうペン最近買わなくなって、昔は良かったんだけど。で、結構黒ペンね、黒いほどのペンね、だったら、まだマシよというね、いうことで。まあ、今はチャンピオンシップ、ウイソンのチャンピオンシップ使ってますけど。まあ話は置いといて。まあまあそんな感じでね、なんていうのかな。もう一日かけてね、そういうこう反復をね、こう続けていく中でね、やっぱりこうショットをこう、作っていくっていうことがね、非常にやっぱりこう大事なんじゃないのかな、というふうなね、ことを思いますね。で、特にその、なんていうのかな、こう、アンツみたいなところで、こう、しっかりこう、しばき切るというか、こうね、そういうふうなことも、すごくこう大事で。で、ハード見たりすぐこう決まんないでしょ。ね。で、人工芝には飛んでこないってわけじゃないから、いろんなこう、つながりがあるから、工夫もできるのね。なので、例えば、こう、ディフェンスにしても、いつも言ってるのね、こう、なんていうのかな。日本のこの考えるディフェンス、日本のことはおかしいけど、ごめんなさい。私ね、昔テニスジャーナルとか、ああいう本でね、海外のレポートも書いてたんで、本書いてたんですよ、雑誌の記事ね。韓国のレポートは中国のテニス事情とか、いろんな国の事情をちょっと書いたりしたんだけど、まあそれは置いといて。だからまあいろんなちょっと見てきたんだよね。で、それは話置いといて、このなんていうのかな。やっぱりこう、ディフェンスっていう考え方が、なんかこう、攻められてからこう守るみたいなね、そんな感じなのね。で、私が聞いた中で一番最も理想的なディフェンスと聞いたのはスペインのコーチからでね、まあ言うたら医療に例えたらね、なんていうかな、その怪我する前の防止みたいなね、そんな感じだから、やられる前にちゃんとディフェンス固めとこうねっていうね、予防だよね、予防医学だよね、それに近いよね、なんかね。なので、なんていうかね、まず攻められないようにこう、再考しておくわけで、攻められないね、予防だよね。それともう一つは、ディフェンス、本当に攻められて、ディフェンスするときでも、なんていうの、ディフェンスの考え方は、時間を確保するって考え方一つあるよね。時間を確保する。で、かつ、それで相手を攻められないようにしておくというね。なんかこう、一つの攻撃性があるんですよ。なんか聞いてるとね。だから、あれってすごいよね。だから、
相手が攻められたら、また、まあでもその前にこう予防してるから、重症にならないのね。コロナに例えたら、あらかじめなんかワクチン打ってるみたいなね。だから重症にならないとね。だから重症になる前に、そのディフェンスにさらに攻撃性を持たせてるっていう風な、こう、やったから。で、日本の場合は、さっきも完璧にボコン攻められてるからディフェンスみたいになってるでしょ。だからもう、なんか末期症状でね、ガンの末期症状になってから、じゃあどう対策するのって、もうアーメンみたいなね。そんな感じになる。だからそこをやっぱりちょっとなんかこう、ディフェンスの考え方違うのかな。で、それが、アンツーとかクレーだったらできるんだよ。やりやすいんだよね、なんかね。で、それをね、例えば、こう、攻めら、なんていうかね、こう、なんかこう、ディフェンスするときは自分の時間を作って、またフットワークね、コートカバーできる時間を作りつつ、相手のボールが甘くなるような工夫しようね、とかね。それをこう、ひたすら、とかやるんだよ。なんかそういうのになって、やっぱりこうね、なんていうかね、何回かね、接してる子だったらわかるんだけど、やっぱり接してないことがちょっとやっぱり試合経験ないかちょっと難しいかなとは思うのね。まあだからそんな感じでなんかこうゲームの幅を広げたいっていうふうなことを考えてる方がいたら、また連絡いただければ私の範囲だったらまあメールでね、答えれる範囲は答えれるし、簡単なことはね、あくまでも。あまり細かく分析しなきゃいけないのはちょっと難しいけど。で、それで、なんていうんですかね。まあ、一回ドリッチとかね。一応レベル初心者向きとか、まあ、そこそこ向きって上の向きってこう分けてるから。まあまあ、一回来てもらってもいいかなと思うんだけど。まあ、その前にね、やっぱり全く知らないで来てもらうよりかは、なんか一回話してもらうとか、どうしても来れない人は、ちょっといろいろと、まあ、お話しね。簡単なもののビデオだったら、まあ、ちょっとだけパッとチラッと見るぐらいはできるから、利用してもらってもいいと思うし、あんまり深いのはちょっとできないよ。ちょっと時間ないけど、もう一日一日もすごいちょっと時間取られてるから、で無理なので、そんな感じでね、ちょっと、ご検討いただいてもいいのかなとは思います。そんな感じでね、ちょっと、いや、強い子っていうのは、まあ、そんな感じで、なんていうのかな、自分のポジションだけじゃなくて、相手のポジションですね。で、正しいポジションであったとしても、それを、相手のポジションと自分のポジションを比べた場合、自分にとってそれは不利になる、場合もあると。いうことだったら、じゃあ、どこが一番とって、相手にとって、弱く、相手にとって、有利で、自分にとって有利でね。相手はちょっと非常に、苦しい状態にできるようなポジションってなんだろうとかね。もう立つ位置をもうちょっと考えてもらってるのが、正しいポジショニングってやつなので、単に、こっちとこっちの、真ん中ね、双方、均等に守るところに立てばいいんだとね、それ続ければいいんだと思ってる方が多いんだけど、そういう意味じゃないのね。非常に、試合の駆け引きが入ってるのが、正しいポジショニングという戦術のね、3番目の正しいポジショニングでなので、そこをちょっと理解してほしいかなと思うんですね。そういうのもね、ちょっと踏まえながらね、いつも私だから、5つのポジションのことを話しながらやります。まず、基本戦術1、かぶりすぎであること、そのためにはこう、こう、こうで、こう、こう、こうだよとかね。で、正しいポジショニングってことを考えたら、じゃあ自分とどこ立ってたの、相手どこだの、じゃあそこでどうしたの、どうするのっていうどう考えさせるっていうね。そこがすごく大事ですね。試行錯誤は必ず入れるということが、重要だと思います。そこで、コーチはあれだね、これやれ、こうしろ、これは、これを課題いつまでにやっとけみたいなのは、ちょっとね、まあ、やる必要もある場合もあるけど、それが行き過ぎると、ま、良くないのかなというふうに思ってやってます。ですね。まあ、わかんないこととかあったら、また連絡いただければと思います。ですね。詳しくは、ま、概要欄で見といてください。ですね。というわけで皆さん、頑張ってください。